動画と専用サイトで徹底サポート。指導者なしでも上達できる初心者セット発売中。皆さんこんにちは、バンセイヤです。今日は、僕裏面普段使うんですけど、今日は片面をだけしか使わない人の、戦術を、3つ紹介したいと思います。よろしくお願いします。特に、ベテランの方、年配の方とかにおすすめなので、ぜひご視聴ください。戦術の一つ目は、横下のロングとか、あと横上のロング、横系であればいいかなと思います。で、それをしっかり低く速くっていうのを出してあげることによって、相手のレシーブがやっぱり結構この半面に限定されてくるので、それをしっかり待って自分で攻めてあげるっていうのを、おすすめします。はい、2つ目の戦術なんですけど、2つ目の戦術としては、突っつきをしっかり、相手のバックサイドだったりとか、ミドルとかに送ってもらって、でちゃんときつくやることによって、強く打たれないのでしっかり上げてくると思います。でそれをしっかり自分でフォア側にプッシュなりショートでブロックなりしてもらって、先に相手を振るっていう戦術を取ってほしいかなと思います。えいえいえいうん、3つ目の、戦術なんですけど、戦術っていうよりは、おすすめ、使ってほしい技術になります。でその技術は、よくマリンとかが結構多用すると思うんですけど、このラリーしてる時とか打たれてる時にサイドスピンのショートを入れることで、前後に揺さぶったりとかもできるので、これはちょっとこう片面の人は覚えてほしい技術になるので、ぜひ練習してみてもいいのかなと思います。初めの取っかかりとしてやりやすいのは、ループしてもらったやつをサイドスピンで止めるとかで、突っつきやってる時も、使えるんですけど、それちょっとまだ難しいかなと思うので、一番簡単なのは、こうドライブを、試合の中で簡単に使えるってなると、ドライブをサイドスピンで止めるっていうのが一番、現実的かなと思います。
海外発送をスタート。世界228カ国にお届けします。詳細は概要欄をご覧ください。卓球で世界をつなげよう。